思うんだけ。15分だけおはようとかにしとこう。おはおはですおはですおはおはー今日なんか前髪がおかしい。おいしてない。寝た。今日は寝てからのおはようですね。はい、寝てましたね。今日は寝ましたね。今日は寝ましたよ。今日はお晴れなです。よく起きたね、みんな。いまじさ、しないでおこうと思ったけど、しないでおこうって思ったんですけど、お弁当作ってないよ。お弁当作ってない。あ、お弁当作ってるんだ。作ってるのって聞かれてるのかと思った。あきさん、おはよう。準備してごめんね、今日遅くて。おはようです。抜けようちょっと可愛いですが、前髪目に入る。昨日眠すぎて11時くらいには寝た。いや、眠いよね。じゃあねー、頑張っていってらっしゃい。おはー。でもいい感じ。でもさ、なんかこっちがさ邪魔、目に入る。ここが分かれちゃう。肩がバキってなった。いや、なんか待ってますみたいな、朝配信待ってますみたいな、いや、やらないつもりだったんだけど、そう、雪がいいからの配信、雪だるまみたい。雪だるまです。雪だるまです。ぼーってしちゃう。眠くてぼーって。昨日さ、お母さん起きてる。起きてる。カッキー優しい。Thank you。 やっほー。昨日配信終わって、昨日配信終わって、あの、二人で温泉に行きました。コメント見てる多分。お母さんおとなしいらしい。コメント見てます。配信見てる。雪だれな。おはよう。おはれな。太陽が毎朝昇るように限らないじゃん。朝配信してくれて旦那が早起きするから助かる。いつもお寝坊なの。いつもお寝坊なんだ。やっほー。レナの力がすごいってことだね。好きってことだね。
配信めっちゃ見てる。めっちゃ配信見てます。朝朝れな、なんかめっちゃタップしてるわ横でキラキラ見えない目が悪くてやっほー。あ、じゃあお仕事行ってらっしゃい、またね。え、昨日さ切れない好き、星じゃん本当に好きなやつだ。昨日マジで充実しすぎてたけど、ダンス全然やってないから、今日はもうレッスン場に、でも今日健康診断行くから、その後からレッスン場に居続けたいと思いますっていう報告っていういらねえ報告ですん？顔色悪っ、顔色が悪すぎて。そう、やっと行くの、結構診断やっと行くけど、一人だから無理、普通にだるい終われの行ってきます、行ってらっしゃい。いいやん、歯車ゲット。分かった、うん、歯車来た。クキさん、来週のうちどっちか両方キューブ行くから優しくしてください。任せて、いつでも優しいよ。可愛すぎませんか、キュウリぐらい可愛いですか私おはよう、可愛い、ありがとう。先生面白いよね、先生めっちゃレナのこと好きそうだっためっちゃ好きそうだったよそろそろ布団から出なくてもみんなだよね、多分これぐらいの時間そろそろ出なきゃって感じだよね。配信より直接のがやっさいや厳しくいくから、大人レナで対応させてもらうからええー、17来るのに滑走路阻止してよ、もう無理だよね多分。あれまだ20分寝れる、起きてたのじゃなくてレナの配信で起きたの。人が切れなが可愛いからね、知ってるよ先生と最初全然目合わなくてなんか少年みたいで可愛かったですね。カキさんのペースに乗せられるな大人レナされた、次から考えますね。どういうこと、行くか、次から行くかどうかまあ当日のお楽しみということで行きましょう幕張の締め切り今日やっけ、幕張の締め切り、幕張の締め切り今日です。皆さん3月の、本当に早いですね。いやマジ少年みたいやったほんまにめっちゃ面白かったガチなやつじゃんスカート川でしょ。今日の昼の12時までだるー、絶対みんな忘れるやつやんこれ、時間的に。締め切りが平日の昼間ってちょっと
忘れそう、みんな。口元の対応でいくから。いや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 、それを上回る大人の対応で。レナあなた、ここにガキさん行くの、チクらないでください。チクりません。チクらないです。いつでもいいよ、ありがとうね。今頃来ました、おはよう。眠い。我のです。二度寝しそう、どっちがレナ二度寝するよ。おはよう。色がない、レナに色がないですか。わかんない、寝じそうになったレナがこのテンションやからやんな、多分。キリナ絶対来てね。愛知4月か、あー間違った、5月だ。5月、色ないな、だよね。みんなスカート見に来てって呼び込んで、滑走路それで阻止できないよ絶対。おはがき、おは。眠いですけど、モノクロで配信しております。それのなんか色がね、なんか寝れのせいだよね。いやマジそうだよね、4月すっからかんだよね。予定すっからかんすぎる。声低め、確かにそれで寝れるんだからいいじゃん。確かに4月か、あ4月ね。おはー、顔色ないんだよ、ほら口ない明るくならない。見えないコメントが。終われな、あれよってくんね。それな、制服の目寒い、制服の目もどれぐらいあるかわかんないしね。それはマジでそう。いやマジ、だって未完全って4月だよね。未完全祭り、あれ4月だよ。まだ一般があるでしょ、それにかけるしかないって感じだよね。犬の可愛いから大丈夫だよ。4月7日でも、もしさそれに来れる人がたくさん いたとしても、4月7に会えたとして、そこから先って長いやん、めっちゃね。何みんな真剣に今レナに会う予定を考えてんねん。4月にそれしかないから。けどみんな外れてんねん4月のその祭り。
あくびしながら喋ってないし、みんな外れてるから困ってんねん今。ほんまに。いや。いやいや喋ってないって。明日頑張ってね。ああありがとう。明日、え待った、みんなちょっと待った、ついに明日やん。みんなついに明日やん。トーク会。ついに明日じゃないですか。公演あったら申し込み、えありがとう。会いたいよね早く。困った、困ってるでしょ、困ってるでしょ、アイザクツ。だよね、特会とかまた再開するのは5月だから、お金使わなくて済むな、確かに。確かにすぎるわ。やばい、明日だよみんな。今日仕事頑張ったら、仕事とか学校とか用事を済ませたら、限りのパーリータイムがやってくる。限りのパーリータイムの登場です、明日には。みんなよく頑張ったね、今日まで。今日までよく頑張ったよ君たち。君たち。本当に早く入ったいよね。まあ配信では毎日会ってるけどね、確かに。絵文字が狂わせてるね、なんか、なんだそれ。明日遅刻しないよ、だって明日遅いじゃん、レナ。事故る未来しか見えなくてガクブルしてます。やだ。あ、どういうこと、え、滑走路じゃなくて、滑走路じゃなくてってこと、あ、言いたいことちゃんと言えるかなみたいな。え、大丈夫だよ、大丈夫大丈夫、任して。情緒おもろいよね。昨日のメールの返信めっちゃおもろかった、みんな先生みたいな。おはようです、明日は何よりもごそそか。本当にずるいからね、本当にずるいからね、それ本当ずるじゃん。それな、チョコキさんの上でね、まあの遅刻はしないでいただきたいけど、カキさんだけではないと思うんですよね、遅刻を怖がっている人も、他の人も行こうと思ってるから。え、いいよ、時間ある時でいいよ、てかもういいよ、返さなくていいよ。普通に悪気とかじゃなくて、忙しいでしょ。会えない時はこうやって配信してくれるのは感謝しかないね。え、会えてる気になってるもんね、レナも。お母さん、娘がコストコずるいって言ってくるので連れてってあげてください。え、それな、コストコに連れて行ってあげてくださいって。お母さん、うん、いいよ、いいよだって。ありがとう。コストコ行きたいな、行きたい。え、あれやねん、愛知の握手会の近くにあるねん。行ったらいいじゃん。行けへん、レナたちは。でもでっかいよ。え、コストコ？うん、違う。うん？あの一つが。うん、そうやね。一つでかいんよな。なんか自分。確かにレナには向いてないか。今のレナには向いてないな、コストコは。十二ロールとか食べなきゃいけないから。確かに。お見送り事故ったこと。え、大丈夫大丈夫。かわいい、ありがとう、顔面半分。メールも返してないけど申し訳ないって思ったことに対し逆に申し訳ない。
や、それな、なんか返してくれてないよなって感じ。当面感なさすぎじゃん。そこもっと名古屋の近くにできたんじゃないの最近。そうなん？そうなん？ JD さんおはようございます。まだ JK なんですけど3月末までは JK と呼んでください。まつげかゆ、なんか暗暗い暗い暗い。スカイさんぐらいまでに酔いれないならないように。それな、それめっちゃ怖いレナも。そろそろ落ちます。健康診断頑張ってね。きたー先生きたー頑張るねありがとう、いってらっしゃい。守りやまん、へえ。まだ1年か2年ぐらいなんだ、たってて新しくできて。これから寝るのいいな。それな、酔い止めマジで飲んどこう。ほんとに寝ていくわ、寝ていくわ、寝ていきますね。義務的じゃなくてしたい時にしている。あ、そうだね。え、森山あって、ま、森山、え、森山さんなの？守山さんじゃなくて、え、なんでまあないの、なんでまあないの森山だよとか言われてるなんで、なんでないんだろう。まじぐっくり寝ます。お、お疲れ様。え、守山だと思ってた。森山なんだ。森山だったら森の森でいいじゃん。おはよう、レナちゃん。おはよう。位置関係が分からなくて。森山？森山なんだ。これで名古屋のことが一つ知れました。森山、名古屋ドーム、名古屋ドームって言ったらペイペイドーム的な。いや、違うな、違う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 。え、名古屋ドームの名前って何やったっけ。ちょっと忘れたけどそう、でも忘れんねん、すぐすぐ忘れるんですよ。あ、それや、バンテリンドーム、それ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 。2番目かい。なんかあれの2番目のこと多いねんな、結構。ユニットでみんな振ってくれたり、サイリウム。今日19度、19度19度19度ですね。ありがとうございます。バンテリンドーム、塗り薬、アバンテリンの。そう、2番手レナやね、いつもいつも2番手レナ。大阪ドーム、大阪ドーム、京セラっていう。逆にユニット違う子振るから、エモな、それがいいねん。みんなそれのが良いのに、みんなそれが良いのに全体客は振ってくれない。まあ振ってくれるだけいいよなでもお風呂入りました。温泉行った、温泉めっちゃ良かった、楽しかった。名古屋ドームの方が言いやすい。来年の夢一番手に肩を並べ写真大きくなるかな。ニバレナ
にばれなよね。そう。にばれなです。23時幕張メッセ、今日の正午まで。そうなんですよね。まあ流れに身を任せていきますかって感じ。え、そう、バンテリンドームの周りな、走ったやつまだ見てないねん、特典映像。けど一生喋りながら走った。そしたらさ、なんか誰誰何分何秒みたいな、なんかまとめられとってさ、でもなんかゆっくりでいいよみたいな言われたから、なんか景色とともに走ったんやけど、なんかこいつ足遅いじゃんみたいな思われてそう。レナイが見る時間ない、おはよう。そうそうそう、本当にそう、知らない人ってくれるだけありがたい。ニバレナ、ニバレナです。レバニラ、ニラレバ、どっち？2種類いるんだけど、レバニラとニラレバ。え、レバニラ？え、ニラレバやろ。レバニラ？レバニラ、わからん。わからんくなった。ドキドキしてたんや。ニバレナですね。走ってるやつ見てない。映像見てないけど、見た方がいいの？え、わかんない。レナも見てないか、どれぐらいでどんな映像なのかわかんないんだよね。豆腐券変えてる。試験かな。レバニラ範囲にいられば、え、どっちだし、わかんない。運動神経いいよ、普通に何でもできるもん。レナ泳げるし走れるから。泳げるし走れるし、あ、じゃあ運動だけで言うね。運動だけで言ったら泳げるし走れるし、運動だけで言ったら同じことか。可愛いし天使だから、はい、何でもできますね。運動だけで言ったら、メイさんには、正解、ニラレバ。えー、どっちも言うんだ。レナレバ痛い。嫌やなそれ、結構嫌やな。おはようござる。まだ仕事し終わりません。偉いですね、お仕事して。可愛い天使、そう、運動だけで言ったら泳げるし走れるし可愛いし天使みたいな感じ。運動だけで言ったら、ふふ、キママキューブかな、多分キューやと思う。キューの握手かな、多分。レナカキです、レナカキです。大阪にも天使いるので。ヨコね、いや今は名古屋やけど。どっちも言うらしい、ニラレバかレバニラ。運動に可愛い天使はいらんな。関係ないような。うぬぼれな、うぬぼれな発音、うぬぼれな発動って感じですね。はい、天使ハテナとか、なんか率直に聞いてきそう人にしそうやな。7時やん。みんながお仕事なので、天使はすごく。仕事行ってくる、行ってらっしゃい、頑張ってね。まあ確かに練習試合で可愛くいたらみんなで盛り上がるけど。ちょっとそれはないかも。盛り上がらんかも。仕事行ってくるだよ、頑張ってね、行ってらっしゃい。今日は出勤遅めなんだ。確かに可愛い子ったら、あの子めっちゃ可愛くないってなるよな。それはわかる。
全然飽きないんだろう。可愛いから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 飽きない理由、可愛いからね、なるような暗くなっちゃう。よし、今日はマジで頑張ろう。ダンス。変われなですか？変われなでした。可愛いから、可愛いからです。飽きない理由は可愛いから、可愛いから、可愛いから。楽しいからじゃなくて可愛いからです。可愛いからです。可愛すぎるからです。可愛すぎるから。あ、はい、そうですね。変われな。大地の方はどうなのよ、レナ。やばい。実は。薬効くまで朝配信って感じだった。今日は。笑ってるし、また顔見えないし、ピアノ天使とか可愛いっしょ、可愛いっしょ、歯なんだよ歯なんだよ、本当にいや大丈夫だよ、余裕だよ、余裕です。なんか普通の頭痛薬的なの飲もうとしたけどなかったから、お母さんにロキソニンをもらいましたけど肌荒れるかもとか言われたから、まあでも口内ぐらいで大丈夫じゃないみたいな。で寝れないから薬効くまで。顔見えなくてこんな可愛いの、可愛い、ありがとう、かきれな遅刻しますよ、お仕事。いってらっしゃい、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 いってらっしゃいの圧ね、安定、安定が。フード可愛いよね、毛布毛布で。え、大丈夫だよ、全然心配しなくて、元気だから、元気丸だから大丈夫です。あとは毛布毛布なので大丈夫ですもふもふだから大丈夫は意味わからない。うん、忘れないです。嘘、お前が見うまくしたよ。もふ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 そんな体調でもめっちゃ悪いわけじゃないから余裕ですね。はい、余裕な日です。今日は余裕な日、全然そんな、 なんかぶっ倒れるぐらいとかでもないから、余裕な日、余裕で余裕な日。普通にレッスン場にも行くし、モフレナです。かきれな種なんか強そうな種だな、それ。成長早そうですよ。ゆゆれなですゆゆ
揺れな寝れな寝れな寝れなって寝れないみたい寝れな、いやそれな、みんななんちゃらレナってつけすぎてやばい寝れない寝れない寝れない、それな、いやそれな、それなだよね、それな、それなだよね、それな キュアちゃんのせい寝れなさすぎて寝れないける、え、マジやばいよね、本当にごめんね、なんかここ最近本当になんか、でもなんかみんなレナのこと好きなんだなって改めて思いましたね、この朝配信で。みんななんかレナのことが好きだから、レナのことが好きで起きて、レナのことが好きだからコメントして、レナのことが好きだから入ってきてくれて、なんか最初はさ、なんかみんな寝れないだろうなと思ったから、もう朝配信やめようと思ったんだけど、みんなが起きてくれるからさ、こっちも起きちゃうんだよね、起きちゃうっていうか寝てた、あれ何なんだっけ寝てない時とかもあるけどさ、レナが別にいいハムタロやばハムタロやばいよ、そんなことないよ、好きじゃない、起こされるから起きちゃうよえ、じゃあさ、じゃあ通知切ったらいいじゃん、通知切って寝たら起きた時配信しなかった、油断してた、起こされたんだよ、じゃあ起こされてるのみんなじゃあ通知切って寝たらいいじゃんそれに対してはどうなんですか、皆さんどうなんですか、通知は切ってるよ、切ってるんかい、切ってるんかい、ほら外しまじゃあ外したらいいじゃん、いいよ別に外しても、まさかやりきれた、お、やっと行く気になりましたか、お仕事頑張ってね、ハート押したらいいじゃん、ツンデレナじゃない、みんながねツンデレナなの夜配信音ほら外す出朝起きてフォローし直すわ、だから朝配信はもう来ない体でフォロー外すってことか、あ、もう待機してんの、外してみたよ、外してもさ通知来ないから分かんないんだよね、そう、オッケーオッケー、そうする、なんでいいけど別にいいけどいいけどいいけど、喧嘩案件だけどいいけど、喧嘩案件だけどいいかなえ、それな、てか通知も1回しか来んよね、だからお仕事頑張ってね、またね、いってらっしゃい、目覚めてまたねって、おお卒業するからおそれの旅立ちに何に歌ういいよ歌って、じゃあ明日から来ちゃダメだよ絶対に、絶対来るじゃんあー天気の通知、明日と明後日レナちゃんの県内のつらい、なんでみんな県内の明日と明後日なんでみんな県内んだよいいよ喧嘩、いいよみんな喧嘩、喧嘩だ喧嘩、喧嘩勃発だ、年なしで寝てた時代が懐かしい
背中。いいよ、喧嘩、喧嘩していいよ。喧嘩したら喧嘩さ。怖いこと言わないで。じゃあ仲直りしたいってこと？それ遠回しに仲直りしたいってことか。ごめんね、可愛いレナを怒らせてごめんね、仲直りしようねっていう遠回し発言。関東だもん地元が。まあそれはちょっとしょうがないよね、遠いから。当日券もないですね。ないです、怒れぬじゃないよ。なんで。やだ、謝らない。逆に謝って。喧嘩だからね。隣からヤッホーってするかも。なんで隣なんだよ。なんで隣なんだよ。なんで隣なんだよ。悲しみじゃん、隣とか。やだよ、謝ってよ。名古屋だけは握手会行かない。キレナイスネアちゃんにはにハマったのが遅すぎた。もう締め切ってたんだね。うそ、嘘でしょ。1年なんだ、早っ、やばいね、すっごっ。 S 検員も当日券で、他当日券あるんだ、知んなかった。さあもう13分です。まだハマってます。嘘つきな、嘘つきじゃん、嘘つきじゃん。それは嘘つきだな、うん、それはめっちゃ嘘、特大嘘つきだ。ハマりまくってると思います。おはよう。あー当日券あったら勢いでね食っちゃうってことか。時代は書きも取れない。何その言い方。時代はレノなの。時代は来てる、時代は来てるけどハマってはないみたいな。ってことだよ。時代かけようとレナおもろ、めっちゃおもろいじゃん。マイク押さえてる。15分だけって言ってたよね。じゃあ15分で終わろう。来週は券変えたので会える。あ、じゃあ OK。 じゃあ今週来なくて来週来た人ね、覚えとくわ、覚えとくわ。名前言ってもらったらって感じだね。当時券あったらお試しできるやん。そういうことか。僕も書き根にハマってないです。はてな、え、ハマってるよ、ハマってるよ。カキさんのポジション不明。友達でしょ、友達、お友達。それな、テロップどうなってんの。テロップどうなってんの。偏見名前ゲーム、いろんなゲームしようね、いろんなゲームしよう。明日行くのよろしくね。おお、楽しみーじゃん。おはよう。初見さん、初見さん来た。時間操作できるアイドルの中で、あ、それは一番なんだ。それは一番だった。俺は全くレナにハマってない。ハマってるよ、ハマってるよ。ってことで寝よう。みんなレナのことが好きってことでいいよ。もうそれでいいよ。っていうかそれが事実だから。何にらめっこすんの、何にらめっこ。
変顔ってことじゃなくて笑わないかどうか。いいよ。6月まで待ってるよ。会おうね。おはよう会話来た。15分だね。10分かな。嫌だね。なんで。フキレの好きかわからん。いや好きだよ。明日楽しみの熱でそう。好きじゃん。好きじゃん。今度こそ内容がある会話しような。どうする？明日の、あ、そっか、ね、午前の部ないのか。明日の7部来る？ん？7か。7部来る。7部からもう夜ご飯の話とかしだしてたら。めっちゃおもろくない？昨日言ったことはできてない。出た、好きじゃん。6月に配信見てるかわからん。いや、好きだから見てるよ。何番目の女？1番目の女でしょ。全部失敗に終わってる。スクショ、スクショしないでって言いそうになったけど、これを言ってファンが一人減ったから。ちょっととどまった、今。スクショしないでよーって言いそうになったけど、それを言って本が減ったから。ちゃんととどまりました。熱出たか、私じゃん。え、あれやばいよね。あれ絶対悔しかったよね。ね、悲しかったよね、絶対。本当に一部からおいでよ。カキさん一部から多分いません。暇だから見てるだけ。いや好きだからね。18分だし、もう俺はすみません、はっきり言う、晴れの好きだよ。好きだね。それは好きだね。歯減った理由知らなかったけど、え、嘘、知らなかった。それだった。なんかスクショしないでって言われたからみたいな、なんか他の人はいいのみたいなメールにめっちゃ書かれてて。いやそんなさ、なんか好きじゃないだよって感じじゃなかったの。そんな言わないじゃん、レナ。だってもうスクショなんか大体ブスだし、半目だし。てか今日さ、高須先生と写真撮った時に、あのそのトースポの方とスタッフさんが撮ってくれたんだけど、パシャパシャパシャってめっちゃやっちゃって。多分絶対先生が写真見て、なんかこいつ半分ぐらい半目だなみたいな多分思ってると思う。うん、言ったのは言ってなかった気がする。え、マジで？え、なんか前に言った気がする。多分言ってないか。多分 言ってなかったっけ。なんかちょっとみんな知ってるのかと思ってた。言ってないか。ちょっと待ってね。そう、ちょっと明るくなったっしょ、これで。いや別に変な写真投稿してもいいから、別にスクショしても良いけど、スクショ気にしない、ごめんね、ごめんね、スクショごめん、気にしないんだ本当は。そっか、ごめんなさい。言っちゃった、めっちゃ堂々と。だってスクショ気にしなのにさ、ダメって言っじゃあレナ正論言ってるじゃん。いやまあけど、まあね、仕方ないよね、そういう時もある。そういう時もありますって感じで、元気にやっていこう。元気にやっていこう。みんな知らなかったのか、みんな知らなかったのか。初見なのだが、そう、なんか動画上げてる人もいるじゃんみたいな、動画上げてる人もいるし、他のスクショみたいな、まあね、別にいいよ投稿して、
何でもいいよ。5ヶ月前に初めて収録を見た日だ。え、今日が？え、すごっ。え、待って、5ヶ月も経ってんの？すごい記念日だね。私と私の記念日私とあなたの記念日ですね。マジわかる。一生容量ないんだけど。一生容量ない、本当に。グレーだよね。動画に入れてすいません。え、でも いろいろつなげてるから大丈夫なんじゃない？お仕事してくるんだよね、みんな。よし、みんな仕事に行こうぜっていう感じで。じゃあレビーラ、寝よう、寝ようっていうか、みんなお仕事頑張って。みんなお仕事頑張ってね。メール送ったよ、もう。もうメール送ってます、今日は。振りですね。振りじゃないよ。起床、おはよう。おはよう。おはよう。寝よう。おやすみ。ということで、皆さん、今日を頑張れば会えますので、病院行くのはだるって言わないで頑張っていきます。じゃあね、みんな。おやすみ。おやすみっていうか、頑張って。頑張ってね、みんな。レナのこと思って頑張ってね。レナに会えると思って頑張ってね。レナに会えると思って頑張ってね。レナに会えると思って頑張って。健康診断行きます。はい。ダンスもします。じゃあね。ありがとう。いってらっしゃい、みんな。メールは多分もうちょっとしたら届くと思います。おやすみ。ありがとう、おやすみって言ってくれて。健康診断、頑張ります。バイバーイ。じゃあねー。バイバーイ。